折れてはいないと思うけど痛い。でなんでそんなもんさ加減できないのよ。いやチャンネルだ。足が知っていったわ。おい何やってんだ。ああ、なんとか一丁できる。骨折チャンネルになってない。ああ折れてない。折れてはいないと思うけど痛い。